真紅の網が君を待っているよ。お前たちの結末を私は知っている。盛りの花も夢幻に過ぎませぬ。森で倒れるのは己の力とこの私はね、世界征服なんかしたくない。この大江山こそが俺様の王座だ。なかなか言うことを聞かん。山々の頂の風景を決して忘れない。この手のひらの上で踊らせてあげよう。この無礼者、この地に幸運と豊作を届けましょう。すごいでしょ。最新に頭を下げよ。ギレッセ、今日の狩りを始めようか。痛みがあれば俺は戦える。風が何も残さなくとも、共に舞う炎が人々にぬくもりをもたらす。罪人よ、天罰が下る時だ。今日より天界は平和と繁栄の時代を迎える。この道は通さぬ。巫女たちの歌声が聞こえるか。私は運命の奇跡をつかさどる。今宵の月は本当に綺麗ですね。僕はここでいつまでも待っているよ。飯の時間だ。早く席に着け。久しぶり。私の歌声覚えてる？たとえ姿が変わっても心は変わらないものです。温かいな。何？何か思い出したの？近づかないで。ごめんね。愚かな人間め。雪の降る月夜はどんな景色よりも美しいんだ。厳島の言い伝え聞いたことある？人間は何を考えているのでしょうか。私はあまりにも長く生きすぎた。かつて抱いた夢、僕たちの故郷を守るんだ。叶えてほしい願いは何？私の箱の中にはね、綺麗な宝物がたくさん。